やべえ、コンビニ。やべえ、結構コンビニ並んでんな。じゃあ一人、こっちさ、結構並んでるから待っててもらえる？ちょっと。ああ、いいですけど、それって時給発生します？いや、応援しないけど。あ、じゃあ全然ゆっくりでいいですよ。僕先行きますね。あ、行っちゃうんだ。ライドです。今日もやっていくんですけど、今日はこのペッカ工事を使っていきたいと思います。なんですけどね、このペッカ工事ですね、今ね、世界11のね、でもこれあれか、上2人があれだから9位かな。あ、ちょうど10位ですね。の、このね、カーピって人が使ってる、世界一のね、ペカ工場使いが使ってるこのデッキなんですけど、ベビドラになってましたね。はい。ということで、アジア人の代わりはガゴではなくね、ベビドラっぽいですね。今んところはですけど、まあ多分理由としては、なんだろう、まあベビドラがそもそも多かったりとか、ベビーメガゴとか多いんですよ。で、あとは、ヤナメも、まあそこそこいる。ロケ砲とか、そう、あとはこういう、なんだろう、細かい系が今多いご時世なんでね。まあそういう感じで、結構ね、こういう感じの、でもガゴではなくベビドラなんじゃないかなということで、ね、マルチやっていこうと思います。はい、ということでね、今日はね、ちょっとね、テンション高めでね、やっていきたいと思います。なんですけど、まあね、最近ね、ちょっとあれなんですよね。またテンションがね、ちょいちょいこう落ちてきたかなーっていう感じだったんでね。今日はね、またパーンぶち上げてね、いきたいと思っちゃうからね。とりあえずは、これはね、ゴーストとかね、やっていって、まあと、まあ様子を見て、おっと、細かい系だ。スケアイってことは、あれですね、クロッサーか、クロッサーか、ホガーですね。あ、ホガーだ。僕ね、ダメなんですよね、実は。おっと。おしゃうっと、やば。おしゃにだ。大 です。って感じです。今んところはね、今んところおしゃにだなんですけど。オッケーオッケー、いい。めっちゃいいエレキ。めっちゃいいエレキ。これ、ベビーに対して多分マスケが出てくるんで、マスケ出してポイズンかな。か、いや、アイゴレ切ったもんな。マスケしかないな。なんでマスケにはポイズンですね。マスニラー。ダニです。とりあえずこれゴーストで。なるほど。タワダメで。オッケー、いいね。素晴らしい。いやー、こっからですね。こっからこれ多分相手はスケとかそういう細かい系でね、小細工をしてくると思うんで。まあとりあえずここら辺。アイゴレ切ったから逆サイドできないけど、そのアルカセンナがうめえな。これスケ来るけど、こっちの方かな。まあいいや。で、これ相手はウッドと大砲使ったんで、工場が刺さりますよ、という感じで、これ工場投げますと。はい。ああ？それは違う。ちょ待って、これ待って、やばいやばいやばい。新型なんですよね、うちのペッカ工場は。うちのペッカ工場新型なので、ここはね、適当に、おっと。おっと。まあ、ここ範囲ですりつぶしてあげます。すりつぶしゲーミングで所属していきましょう。オッケーオッケーオッケー。序盤にホグ一発しか食らわなかった。マジでかいっすね。これはボーイズメイヤー。よいしょ。 さあ。で、まあこれはゴーストとか出していって、次のホグにはペッカー合わせていってカウンターをねしていきたいところではあります。所存ではありますね。所存では。さあ。反応が早い。若いんですよね、やっぱり、こちとら。こちとら若さを売りでやってるので。おっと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 。まあ、これはでも。いや、いいですよ。やばい。ちょ、待って。やばいやばいやばい。やらかしピーポー、やらかしピーポー。でも、相手これ、大砲あんのか。あんな。あんな。いやー、マジで、ちょっと待ってよ。本当に。いや、おぶねー。なんか、通らなくないですか？ベビドラちゃんを多分うまく使わないとダメですね。これベビドラが端っこに寄せると、マスケでしかね、あれなんですよ。倒せなくなるんで。よいしょ。おっとっとっと。まあ、これはベビでいいですね。ベビ許容して。よいしょ。お、あれを使ったな、貴様。これ工場つけていきますと。で、こっちにはエレキですね。あっちにはポイズン。まあ、これは逆サイ誘導してこるか思ったけど。まあ。いや、今のところちょっといい。ちょっとだけいい。ちょっとだけいい。ちょっとだけいい。
っとだけ。ちょ、来たー大砲来たー、行くぞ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 、こっから行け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 、26を、26を倒す、ぶっ潰す、ぶっ壊す。第2だー。決まりました、ダニーだが。いや、これ26にも勝てますね、余裕で。余裕でした、正直。正直言って、余裕でしたね。うん、やっぱりね、もう、ダニーだーって感じでしたね。もう、勝ちニーだーでしたね、これは。はい。いや、俺ね、あれなんですよ。試合、こうやって毎日、YouTube 上げてるじゃないですか。そこで、まあね、さすがにね、ちょっとね、日常のこととはいえ、最近外に出ないんですよ。だから、なんだろう、電車にいてね、電車に行ったおっちゃんの面白い話とか、できないじゃないですか。そう、俺、そういうので、ちょっと生きてきた身なんでね。そう、なんで、もうやばいんですよ。で、しかも、なんか今、こういう世の中なんで、髪切りに行けないじゃないですか。それやばくて、で、俺、これ、めっちゃ髪の毛、長くはないんですけど、多いんですよね。なんかね、俺、その毛量がめちゃくちゃやばいんですよ。もうね、もってなるんですよ、もって。だから、なんか、長いというよりか、多いんですよね。ザプリーヤ。さあ。もってなるんですよ。本当に。とりあえず、ケツ工場でね、敵のデッキを様子見ていきます。あー、G ですね。G か EG ですね。エリクサーゴーレムか、G ですね。まあでも、大体、ダクネ入ってるのは G。うん。いや、エレキ先に切っちゃったなぁ。まあ、これケツですね。このエレキの前とかにつけても、エレキをね、メガゴとか、なんだろう、竹取った後に、ランバーとかでね、潰されて、ハードカウンター食らうんで、いや、それめんどいなぁ。どうしようか、これ。これさ、ポイズン打った方がいいんかなっていうのは、ちょっと、永遠の課題ではありますよね。よいしょ。まあ、ここら辺で。ああそれズリーや。ティクティク。なんで死ぬんや、バカチンか。とりあえず相手はムーとトルネゴレってことは、今タルババダクネとソラもう一枚、まあメガゴでしょうと大型呪文が手札あると。でこれで相手はゴレが回りましたということですね。これダクネかな。おっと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 、それはオッパッピーじゃないですか。おっと待って、これあれじゃん、呪文なしってことは、この待って、だって陸カード、陸があっておっぱっぴじゃないですか、結構。あれ？いや、待って。ムーと、ベビドラ、ダクネ。ムーとがあるから、陸の1枠だから、あとはメガゴとかが。ってことになりますね。ってことは、あの小屋は、いや、空枠なのか、ワンチャンメガゴなしの空枠として、生活してる人なのか、もしくはって感じですね。なるほど。ムート供養でもだいぶ食らうと思うけどな、それ。オッケーオッケーオッケー。全然いい、全然いい、全然いい。よいしょ。よいしょー、これラットの真似。よいしょー、こうやってね、こうやってやっていくんですよ。よいしょー、はい。これ、ケツゴレ。違う。ペッキングで。まあ、こっちにもしこれ出されても、まあ、A ということでね。で、これね、ゴブゴエ壊したんで、ここはね、ダメージ食らわないように工場出してあげて、この勢いをつけてあげること。これが大事ですね。よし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 。いいよ。いや、待って、ちょっと強くない？って。てか、このデッキが強い、多分。はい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 。ペッカ出してあげて、マジっすか、それ。これだってさ、相手やってんの普通に。終わらねえ。やばい。終わる。終わる。終わる。終わらねえ。あ、やばい。やばい。やめて。入れ、入れ。来た。来たー。
いや、さすがにちょっと強くないですか、このデッキ。待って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 。さては強い。さては強いですよ、このデッキ。そう、あとね、そう、ツイッターでね、茶番の方をね、募集してます。俺も、焼き鳥の悪事を暴くことぐらいしかできなくなってる、最近。いや、マジ、昨日、あれなんですよ、焼き鳥のね、焼き鳥の、なんだろうな、わかんないけど、あの昨日俺茶番で焼き鳥のなんだっけな、それってお金発生しますみたいな、そういうね、あの茶番をやったんですよ。そしたらコメント欄でなんだっけな、焼き鳥の悪口言うなって言われて、あ、確かに焼き鳥のファンからしたら、そういう風に見えちゃうのかなと思って、ちょっと反省しようかなと思ったんですよ。そしたらその後に、あとお前キモい、死ねっつって、いやいやお前言っちゃってる言っちゃってるっつって、もうただのアンチで草って感じでした。どうでしょう、マジでね、ちょっと笑っちゃったよね、普通に一人で。俺結構コメント見るんですよ、コメント見て大体のそのなんだろう、コメントにいいねをつけるんですけど、それをね習慣としてやってるんですけど、さすがにちょっと面白かったですね。言っちゃったよっつって。あれ待って、俺さペッカ出した、ペッカ出したっけ、ホグあった、あったよね、やっぱだよね、ホグないとペッカ出さんもんな。オッケーオッケー、毎回完封してる、えらい子えらい子、池田えらい子、よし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 。いや、このさインフィやべえな、マジアチャイネーターの高めに置き放題だからな、マジで。これで、これナイトバレル来るな。前の2体、おっと。いや、それだるいな、マジで。これさ、前の2体をエレキで抑えの。いや、だるいって。抑えの学院ですよ、これは。え？バレル飛ばさんの？まあ、これは、ああ、そういうだるい感じか。あ、待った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 、この人分かりました、俺。あれだ、大型呪文がねえんだ、確か。やばいやばいやばい。いや、確かそう、確かそうだった気がする。なんで、なんだろうな、ケツペッカかな。オッケーオッケー、であっち最大限許容して、でこっちペッカ工場、ペッカの前に古城をつけるんですよね。古城つけ、オッケーオッケー、これでペッカタゲ取ってからの、オッケーオッケー、いいよいいよいいよ、結構いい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 。いや、なんでベビからいったタゲ、それ違うんですよね、僕に言わしてみると。あ、これサスケミ回ってるかな。あぶねあぶねあぶね、それ無理じゃん、どう勝つんすか、マジやっちゃ欲しい。こういうナイトとか全部ぶち抜きたいんですけど、あ、負けだ。あー、インフェ枯渇、枯渇がちょっときついのかな。3が5だった時はあれだったんですよね、インフェのターゲ取れたんで、多分これ大型呪文ないやつやな、ホグの。うん、だよね。ちょっとうまいやつだった気がするんですよね。なんか、生放送でいた気がする、こやつ。前シーズンもこのデッキ使って、なんか、めっちゃ上、めっちゃかわかんないけど、結構上行った気がする。ああ、まあ結構行ってます。まあまあまあ。って感じなんですけどね。そう。それで、昨日のね、コメント欄で、そのアンチが来たって話をしたじゃないですか。それで、いや、焼き鳥のね、俺昨日2本まとめて撮ったんですよ、茶番で。焼き鳥のそもそもね、2個、もう1個焼き鳥のそれ時給発生しますのやつを撮ったんですけど、まあでも別に1回の茶番で2個出すこともないなと思って、1回分温存しといたんですよ。そうだから、もう1回明日ぐらいに出そうかなと思ったんですけど、まあ、そういう意見もあったんで、まあじゃあ今日は違うのにしようかなと思ってね。まあ、もし本当に究極になかったら、こんな話していながらも動画の最初は焼き鳥の悪事がね、
悪事が暴かれてるかもしれないんですけど、よいしょ、さあさあさあ、エリキを生かしながらも、結構食らうんだよな。もうちょいダメージを抑えたいんですよね、アイアム的には。うん、これはいけ、あれ、ありゃ、よいしょ、よーし、めっちゃいい感じだこれ、めっちゃいい感じ。さあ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 、ここで相手はなんだ、ギャングとかヤリゴブとか、あれ？ってかゴブ小屋あったっけ？ゴブ小屋あった気がするんだよな俺。ゴブ小屋あって、最初ゴブ小屋に対してベビドラ出して、そっから展開始まったもんな。ケツペですねこれじゃあ。ってことは、うん、ケツペして、ちょうど消えてくる頃にポイズンかけの、インドラもあるかな、エレキ。でも相手も5コス結構重いの咲いてる、メガナイト咲いてるし、わりかし回んないような気もする。あ、こっちあれだった、ゴーストつけばよかった。あー、もったいねー、これメガナイトつけられたらやべえなー。これやべえ、よくねえなこのリズムが。やべえ、ぬっ、オッケー、インド裂いたけど相手は盾になるものがない。あるね、あるよね。やべ、やめて、オッケーオッケー、ちょっといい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 よ、ちょっといい、オッケーオッケー。これボイズンで削って、相手メガナイトとか多分先に避けないんで、逆にきついっすね相手。逆に、真逆に、真逆から言うときつい。これはなんか来る、音、音、マイケル、マイケル、はいはいはい、あー早すぎるザップ。いやー、ここで工場つけてメガニート咲かして、U の逆サイ行って、きたー、ファー、よし、はい、ということでね、新型ペッカ工場使っていったんですけど、なかなかいい感じだったじゃないですか。26勝てる、ゴレ勝てる、であとね、多分ね、この強いところが多分ね、ゴブ小屋に勝てるんですよこのデッキ。そう、ベビーにしたことによって、そういう範囲系、スケバレとかコウモリとかギャングとか全般に強くなるんで、そういう、なんだろう、範囲系のものに対して強いですね。そう、まあゴーストも入ってるし、エレキもいるしで、まあ、結構ね、柔軟に立ち回れるんで、ペッカを出す立ち回りでもいいし、まあただ小屋にはケツペッカかな。うん、じゃないと、ケツベビしてもインド合わせられるし、ケツエレキしてもインド合わせられるし、そう。で、ゴースト合わせても、まあ、インド合わせられるし、つって。なんで、まあ、小屋に対しては、ケツペッカでいいかもしれないですね。結構前シーズンとかも、俺はババ小屋使ってたんですけど、ペッカ使いの人が結構、ババ小屋に合わせてケツペッカとかしてきたんで、うん。まあ、通らないかもしれないけど、そのターンはしのげるっていうね、多分そうですね。あの、わちゃわちゃがうざいんで、やっぱ。で、ポイズンとか打つと、最後、ミリ残りするんですよ。ミリ残りしてから、あの、ゴブ小屋がね、まあね、4、5台出てくるんで、いっぱい。残ってる、ちょっと自陣にとどまってるやつと、の中からね、出てきたやつで3体とか出てきて、パーティーになっちゃうんで、まあそこら辺はね、さじ加減で、さじ加減で、まあちょっと減ったりしてたら、まあポイズンかけちゃってもいいと思うんですけど、基本的にはあんま、ゴブ小屋には、なんだろう、攻撃と合わせたポイズンですね。ゴブ小屋に対しては、ケツユニット合わせていって、ユーノとかゴーストをこう合わせていって、両サイドがね。で、到達する頃には、ゴブ小屋のね、体力が3分の1ぐらい減ってるんで、そこでポイズン打つと、ちょうどね、ポイズンの8秒で、まあ中のね、やりゴブごと抹殺できるかなと思うんで、まあそんな感じでね、ぜひ皆さん使ってみてください。ってことで今日は終わりにしております。バイバイ。